ご覧いただきありがとうございます。ラスサイエです。本日ご紹介するのはオールデン9901プレーン2ブラックコード版となっています。はい、こちらはオールデンの代表作といっても過言でない、定番中の定番9901になっています。本当にいろいろなコーデに合わせやすいブラックのプレーン2ですね。どうででも、あと基準にしているバリーラストです。何を買おうってなった時にやはり9901あたりも非常に初めに本格新シグツの一つとして、おすすめできる、一足かなと思いますね。はい、で、今回ちょっと使用感の説明を少し長くさせていただきたいかなと思っています。はい、当店の、こちら扱いは、B ランクとなっていますね。扱いは使用感は少し多い感じになっています。こちらがですね、修理の提携させていただいてますペンタさんですね。この間も、ペンタさんの動画でも当店に来ていただいた動画もあるので見ていただきたいと思うんですけども、まあペンタさんの方でフルでほとんど、手を加えています。まずはハーフラバーですね。はい、こちらハーフラバーが、ベルギーの、最近結構これが、個人的にもすごくおすすめなんですけども、無地の今まではビブラムのタイプのハーフラバーが、薄いタイプでは良かったんですけども、最近はちょっとこちらの方がいいかなと思ってよくこちらを、当店で、ご購入いただいた後の、ハーフラバー貼り付けもこちらをお勧めさせていただいています。でリフトは、ビブラムの同じゴムのタイプのリフトですね。はい、にさせていただいています。で、あとはこちらライニングを、しっかり当て顔をさせていただきました。はい、少しスレが若干多かったりもしたのでそのあたりをちょっと、補強のために、させていただいています。ちょっと見づらいかもしれないですけど、ちょっと色が変わっているのが分かりますかね、若干。はい、まあこのような感じさせていただいています。はい、もちろん両方ともですね、はい、していますので、はい、でもご安心してもうしっかりガシガシ履いていただける、仕様にしています。で、アッパーの方も、実は結構手を加えまして、ある程度、もともとオールデンの、4インのコード版ですね、まあ、大体、樹脂を、入れている仕上げ方をされているんですけども、そちらの樹脂も、ある程度、落として、ほどほどのツヤ感ですねになっているとかと思います。非常に扱いやすい、感じに仕上がっているかなと思います。こんな感じで全体的に全部、しっかりとケアも施しさせていただきました。ちなみに色も、こちらは、サフィールのクレームを、薄く塗布しただけですね。特に、ワックスを入れたというわけではない、ツヤ感ですね。ツヤ感と、色の、入れた、まあ、量といいますか、クリームの塗った塗布量といいますか、はい、それぐらいに抑えています。まあ、使用感はある程度、まあ、あったんですけど、まあ、中の方も見ていただくとそんなにこのもう本当に全くここのロゴがないほどみたいなというものは、ないかなっていうような感じですね。はい、まあ、中底は少し、沈み込みはあります。はい、若干そこはご理解いただけたらと思います。まあ、ただ単価も炭化という炭になる現象ですね、ちょっとこの黒ずみの現象は、比較的少ないかなと思います。なのであんまりこう状態として中底の状態としては悪くないような感じになっていますね。まあ、そのあたり写真で、ご確認していただけたらなと思います。はい、まあ、しっかりこのあたりのコバも、きれいに、新品同様のような感じに仕上がっています。なんと言いますか、コバインキで塗りたくったようなツヤっとした感じのではないような、すごく自然な新品らしいような感じのツヤ、感ですね。はい、に仕上げられています。はい、状態は、そのあたりといった具合でしょうか。まあ、つま先の方若干このあたり、小さな小傷とか、まあ、ございますけども、まあ、ほとんど目立ちにくいような、小傷程度かなと思います。そのあたり、まあ、一応、はい、ご確認していただけたらなと思います。あとちょっとほつれが気になったところが良かったかな。
こちらかな、こちらですね。ちょっとここにほつれが若干ございます、はい、とそれぐらいかなといったところでしょうか。まあこの辺のちょっと傷とかはありますけども、はい、小さなところあたりぐらいはまあ使用感らしい使用感はありますけども、はい、特に、全然実用的に、ガシガシ履いていただけるような、仕様にさせていただいています。サイズ化の説明に参りたいと思います。今回は、オールデンバリーラストで、9D となっていますね。となりますと、他のサイズで言いますと、オールデン以外ではアラブーツの、シャンボード 8.5F とか、まあ、8F でもいける方はいけるかなというような、感じですね、はい。とかあとはエドワードグリーンを202ラスト 8.5E あたりで測れている方がおよそ適合するサイズ感ではないかなと思います。まあ、その他サイズ感に不安がございましたら下のコメント欄または当店のオンラインショップからお気軽にお問い合わせいただければと思います。はい、特に今回手にかけた一足ですのでぜひともその仕上がりとかも結構自信もございますので、はい、ぜひともご検討の方、いただければ幸いでございます。よろしくお願いいたします。失礼いたします。